めてんじゃねえぞ。この道相手を倒せば敵からの憎しみを受ける。本気でそう思って戦死者も多く出ているはずだ。Jackson. Ojok Jackson.この道相手を倒せば敵からの憎しみを受ける。本気でそう思って戦死者も多く出ているはずだ。